もう、やめよう。敵は飛んでいるのに、走ったって無駄だ。もうわかってるだろう。ソフィアは、ソフィアは飛んできた瓦礫に上半身を潰された。すぐ隣に座ってたのに。ウドはそんなゾフィアを助けようとして、逃げ惑う人々に踏みつけられた。何度も何度も、頭が割れるまで踏み続けられた。モンペイの二人のおじさんは、私を叱った。私が広場に行こうとしたから。エルディア人の私に、危ないからやめろって、必死に。そしたら、屋上の女に撃たれて死んだ。私はこの収容区で生まれたエルディア人だから塀の外を歩けば唾を吐かれるし惨めな思いも散々してきたけどだからこそ私が頑張ってエルディア人はいい人だと世界に証明したかったしいつかこのエルディア人の腕章を誇れる時が来るとそう信じていたから頑張ってこれたのに全て壊されたこんな収容区でも私の大切な人たちのいる私の家だからそれを踏みにじられることは許せないのそれでもあんたは私に走るなって言うの目の前でジークさんが殺されて何もできないままなんでこんなことをされたのかわからないままなぜだライナーなんで母さんはあの日、巨人に食われた？踏みにじられたからだ。敵も、マーレの戦士から攻撃されて、大勢殺されたから。その報復で。あんたは、それを見たの？いや、見てない。私も。見てない。そもそも敵は世界の平和を脅かす島の悪魔でしょちゃんと習ったでしょ奴らは今も昔も殺されて当然の残虐な悪魔私たちとは違うライナお前と同じだよ。海の外も壁の中も同じなんだ。